私の事情を誰よりも知ってる。で窓から見える向かいの家の子供が一人バスケの練習をしてる。しっかりとした気持ちでいたい。ああ自ら選んだ人と友達になって。穏やかじゃなくて毎日は、ああ屋根の色は自分で決める。さらついた壁を視線でなぞる灰色の空見たいくつを覚える。悲しくて